よく帰ってきたな、レイ。来たか、深い将棋。今我々は惑星フェアリーで戦っている。地球ではない未知の惑星だ。そして戦っている相手もまた人間ではない。33年前、南極大陸に打ち込まれた長空間通路から突如地球へと侵攻してきた未知の異星体ジャム、それが敵だ。反撃を開始した人類は通路の向こう側に存在するフェアリー星にジャムの侵入を阻むための軍隊を創設した。それが私の所属するフェアリー空軍 FAF。 私は現在 FAF 特殊船第5飛行船隊の出撃管理を行っている。特殊船の任務は戦場における戦術情報を収集し持ち帰ること。それは至上命令であり、たとえ友軍機を見殺しにしても必ず帰還しなくてはならない。そのため特殊船には高度にコンピュータ化された高性能の機体と、そして何より冷徹な心を持ったパイロットが必要とされる。私の部下に深井レイという男がいる。特殊船3番機Yukikazeのパイロット。彼もまたそうした非常な心のブーメラン戦士の一人だ。無口で他人に心を開かず、信じるのはただYukikazeのみだが、フェアリーでは彼のような人間が必要なのだ。ジャムという未知の敵と戦うためには。今では戦場はフェアリーへと移り、ジャムが地球の人々の目に触れることがなくなって久しい。地球ではジャムに対する意識が薄れていると聞く。まるでおとぎの国の妖精の話であるかのように。だが現実にこのフェアリーの空でジャムとの戦いは続いているのだ。地球の人々に少しでも我々の FAF の、そしてYukikazeと深井レイの戦いの真実が伝わることを期待する。ディア・リン・ジャクソン、フェアリー空軍少佐ジェームズ・ブッカミスリー了解。